応援人 YouTuber、ドッスン中村でございます。本日はですね、安くて、早くて、うまい。そして、痩せる料理を紹介していきたいと思います。自分はですね、結構肉体労働を最近してるのもあって、まあ、結構食べちゃうんですよ。食べちゃうんですけども、まあ、無駄に体脂肪を増やしたくないなと、まあ、考えまして、それでですね、今回は、食べてもあんまり太んない、あんまりカロリーがないのに、簡単に作れてめちゃくちゃ安く作れる料理を紹介していきたいと思います。それではどうぞ。はい、というわけでですね、こちら、レタスともやしをですね、水洗いした後、レタスをですね、切り刻みました。冷蔵庫の奥の方に入ってたんで、ちょっと氷が混ざってますが、味の方は全く問題ないです。それではですね、早速こちらをですね、油を使って炒めていきます。はい、見ての通りですね、現在油と油で炒めてます。でここに胡椒をちょっと足していきます。かけすぎが一番良くないんで、ささっと、ちょっと思ったより足しちゃったけど、まあ問題ないです。まあもしも食べてて、ちょっと塩胡椒きついなってなった時は、その時はですね、酢を足してください。そしたらだいぶ塩コショウの味が薄れます。実際に自分もそれで酢をかけたらめっちゃ美味しく食べれたことあるんで、まあ、気をつけてください、でこのまま、しっかりと、炒めまして、まあ、適当なところです。もう適当、自分の勘でいいんで、ある程度のところになったら火を止めます。ちょっと今火が弱まったんで一気にやりました。加速しました。まあ本当ここら辺適当でいいんで、ここら辺は適当でいいんでね、ささっとやっちゃいましょう。ちょっと黙ります。はい、だいたい炒め始めてから4分経ちましたが、だいぶ野菜も縮んで、炒まってきたなっていうのが伝わってきたんで、これで完成です。それでは、火を止めた後お皿に盛り付けます。はい、こちらが、完成した、もやしレタス炒めです。ちょっとうまく取れてるか自信ないんですけども、非常にですね、美味しそうな、湯気が出ております。実際にじゃあ一口食べてみたいと思います。一口食べてみます。あー、これ美味しいです。塩コショウの味が、程よく効いてて、それが、もやしとレタスの食感にマッチングしてます。あともやしやレタスの、味もちゃんと染みてて、食べてて楽しい気持ちになります。美味しいです。はい、ですね、さらに言うと、先ほどから言ってますが、この料理美味しいだけでなくて、早くて安くて痩せます。まず、この調理時間が、炒めてる時間が4分程度で、野菜洗うのもせいぜいかかって1分ちょっとで終わるんで、5分です。で食器洗ったりするの時間考えても、ほとんど食器使わないんで、まあ、10分ぐらいですね、多く見積もっても。完成して片付けるまで、食べる時間除いて10分ぐらいで、さらには、こちらですね、30円ちょっとのもやし と、60円ちょっとのレタスの半玉を使って調理してます。だから、その材料費が、たったの、100円程度でこれ作られちゃってます。まあ、これ1個だけだと量が少ないんで、他のも食べる必要あると思うんですけども、
非常に、リーズナブルです、これをですね、まあ、量少ないからといってもう一セット作ったとしても、合計原価、倍の200円で済むので、本当にいいですね。本当に安いです。それでいてもやしとレタスなんで、ほとんどカロリーがありません、レタスは、食物繊維も入ってるみたいで、本当体に非常にいいです。スーパーで200円ぐらいでこういった惣菜を売っているのをよく見かけますが、それよりも美味しくて安くて健康にいいものが、ほとんどかからない値段で、食べられると考えたら、こういうの全然ありだと思います。皆さんもですね、もし気が向いたらですね、こういうの作ってみてください。それではですね、これから自分は、これをおかずに、食事を済ませたいと思うので、そろそろ、失礼させていただきます。またこういった、体にいい、料理動画、少し上げていこうと思うので、皆さんよかったらまた見に来てください。それでは失礼します。ご視聴ありがとうございました。どうっす。